夏の空と海と海中を表した壁面飾りの例です。前回は手前にひまわりを飾りましたが、海の生き物が海中で暮らしている様子に変えてみました。群青の四つ切り色画用紙を手で破って横長につないだものに海面の波と海底の砂地を貼ります。作っておいた海の中の生き物を置いてみて、位置が決まったら糊付けします。空は青い色画用紙を横長に切ったものを並べて貼ります。白い紙にクレヨンで入道雲を描いて切り取り、青い画用紙の上に貼り付けます。入道雲はダウンロードすることもできます。海面には破った4色の色画用紙をずらして貼った波のパーツを並べて貼っていきます。パーツに分けるとみんなで手分けして作っておくことができます。あらかじめ作っておいた海の中のパーツは一番手前に来るように貼ります。波間に子供や海面を跳ねる魚を貼れば出来上がりです。色紙や画用紙で作った船や島を貼ってもいいでしょう。作りやすいパーツを組み合わせて夏の壁面を爽やかに飾りましょう。